配信で初めてくしゃみしてしまった。配信で初めてくしゃみしてしまった。アーカイブ消そう。くしゃみしてしまった。恥ずかしい。あ、なんか、走れないと思ったら道理でお腹が空いているわけ。移動中にループと、ね、やめて、怖い。やだ。恥ずかしいから。やめてください。恥ずかしいからさ。